私は、イエズス会の司祭で、角田雄一と申します。ちょうど5年前に司祭に叙階されました。で、今日のお話はですね、司祭とはというタイトルの話になります。まあ、私自身の、まあ、短い経験を踏まえてですね、司祭とは一体何なのかということについてお話をさせていただきたいと思います。まず、司祭とは一体何なのかなということを私自身考えたときに、まずですね、思い浮かんだことは、やはり、司祭というのは、イエス・キリストを伝える人というわけ、イエス・キリストのもたらした救いを伝える人だと思います。イエス・キリストは、受肉した神の御言葉であり、福音を述べ伝え、そして最後は受難と十字架の死を体験されました。そしてその後復活してですね、そしてこの推越の出来事によって人類が本当に救われたんだと、罪と死と苦しみから解放されたんだと、これがですね、やはりキリスト教の一番大事なところだと思います。で、このような形で、イエス・キリストがもたらした本当のこの救いを私たちがですね、直に伝えていくということがですね、この司祭として大切なことであると思います。私自身思うことは、司祭として生きる中で一番大事なことって何かなと思ったらですね、まず祈りですね。祈ることがやっぱり何よりも大事だというように思います。この場合祈るといった場合ですね、それは神様の御言葉に耳を傾ける、神様の語りかけに耳を澄ませて、でもしも何かですね、促しがあったらば、その神様からの促しに従って生きていく。これがですね、やはり神様の御旨を生きる、神様の意志に従って生きる、これが何よりも、司祭の生活においてですね、重要なことだというように思います。常に祈りを通してですね、神様とのつながりの中に生きていく、それを通してですね、やっぱり神様の愛と許しを、人々に伝えていくことができるんだというように思います。そして、祈りの中でですね、誰かのために祈るとかですね、そういったことも非常に大事なことだというように感じます。神への祈りに生きる中でですね、じゃあ司祭は一体どういうことをしているのかということになりますけども、司祭の働きということを考えていく上で、やはり、人々のこの魂ですね。人々の霊魂を助ける、あるいは霊魂の世話をするということが、司祭にとって重要な任務であるというように思います。霊魂の世話をするとかですね、霊魂を助ける、そういった手伝いをするといった場合、どんなふうにやっていくのかということですが、まず一つはですね、神様の御言葉を伝えていくということです。例えばミサの中で説教をするとかですね、あるいは教会の中で、カテキズムのクラスをやって、カトリック教会の教えを伝えていくなどなどですね、いろいろな仕方で、この神の御言葉を解き明かしていく。これがですね、やはり司祭に与えられている任務であると思います。そしてさらにですね、秘籍を授けること。これも司祭に与えられている、大切なミッションです。洗礼の秘籍を授けるとかですね、あるいは何よりも、ミサを立てるということが、人々への奉仕、神への奉仕においてですね、
非常に大切なことだと思います。ミサを立てる中で、キリストの体を、共に分かち合う、そして共にですね、神との一致、そして人と人とがこう互いにつながる、そういった共同体の一致を体験することができます。それを何よりもですね、深く実現するのがこうミサだというようにね、思います。さらに司祭は、許しの秘跡を授けるということもします。これもですね、やはり神様の恵み、愛と許しを人々にこう伝えていくと、そのためにですね、やはり神様から与えられた大切なミッションであると思います。そして、もう一つ私が心に深く残っているのが、この描写の塗油の奇跡ですね。私も以前フィリピンで研修をしたことがあって、フィリピンの病院で、チャプレンをやっていたことがあったんですけれども、その中で描写の塗油の奇跡というものがどれだけこう深い力を持っているのかということをですね、非常に思い知らされることがありました。ちょうど私が病院で働いていた時ですね、いつもこの救急病棟にいてですね、そこでチャプレンとしていつもそこで患者さんが運ばれてくるのをね、待ってるわけですけども、非常に救急で、非常に病状の重い患者さんが来た時にですね、司祭としてこの描写の塗油の奇跡をこう授けるわけです。で、その時にですね、その塗油を受けた患者さんの顔が非常にこう安らかな顔になったりとか、あるいはその周りにいる家族もですね、非常にこう深いこの落ち着きというか平安を感じてるっていうことが分かったりしました。で、その描写の塗油を授けたその後でですね、その患者さんがそのままこう亡くなっていくわけですけども、その中で私が非常に感じたことはですね、やはり司祭というのは特に描写の塗油の奇跡を通して、誰かの人生の最後の瞬間に本当にその人の魂を助ける手伝いをすることができるんだということですね。そういった経験をして、なんかこの被災として生きるということは一体どういうことなのかということを、その病院で働くことを通してですね、非常に感じることがありました。それ、さらにですね、被災としていろいろやることというのは、一人一人のですね、この手助けですよね。いろんなことでみんな困ってますし、悩んでいますので、一人一人のこう悩みを聞いたりとか、こうアドバイスをしたりとかですね、本当にこの一人一人の助け、一人一人を助けていくということをこう地道にやっていくというのが、司祭の仕事かなと。時にそれは非常に時々ですね、こうなかなか難しかったりとか、限界に直面することもあるんですけども、神様からの恵みを願いながらですね、こう一人一人の人をこう助けていくということをしていくということになっていきます。司祭の任務ということを考えると、そういったことが、挙げられるのかなというふうに思うんですけれども、さっきも言ったように、何よりも大切なのはこの祈りということですね。やはり神様の御旨が何なのかということを常にですね、こう耳を傾けて聞いていく、そして神様からのこう促しに従って生きていくということです。そしてさらに、本当に困っている人、悩んでいる人のためにですね、この祈っていく、神様のこの導きとですね、恵みがその人に与えられるようにですね、こう願っていくということもですね、やはり被災として生きる上で、大切なことなんじゃないかなというように思います。なので、神様からのですね、恵みと導きを願いながらですね、この被災として
生きていくと。そしてその何よりもですね、神様からの導きと招きですね、それを通して被災職を本当に生きていくことができますので、本当にですね、皆様のこの祈りとですね、そして、教会が共にですね、神様を賛美して生きていくことができるように共に願ってまいりたいと思います。